オーダースーツチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。どうもこんにちは。FM802 金曜午後2時30分からオンエアしております。 M2 プラントフライデーフットボールスタジアムの DJ 西川大輔です。さあ、ここではですね、オーダースーツを作りたい作る方々からいただいたよくある質問に M2 プラントの方に答えていただくということで、オーダースーツのなになになに、おっさん4人で頑張っております。頑張っております努力は認めてください。じゃあパート2、1つ目の質問なんですが、スーツを作ること、着ること自体が初めての方から質問です。オーダーでスーツを作ってもらうにもこっちにも知識は必要なんですかと。これはだから作ってもらう方が知識を持ってオーダーを注文した方がいいんですかっていう質問ですね。どうなんですか、これはやっぱ作る側にもそこそこの知識はいるんですか。お客様からしては来られる方からしたら一切いらないですね。いらないですね。何にも知らなくて、何も、はい、あ、スーツ作ろうかな言って、お問い合わせして、もう何も知らずに来て大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫ですね。興味があれば勉強してもらったら、そうですね。はい、まあ、作ってからでもいいし、はい、最初はそんな勉強してこなくてもこの世界入ってきていいんだよっていう。もうその方が。ね、ただ逆に言うと疑問だけは持ってた方がいいと思いますけどね。これ何あれ何っていうね、自分がこう疑問に思ったことは聞いてもらったらいいと思うんですよ、うん、まあ、それが歩み寄ってお互いがその、ね、意見もあって、はいはい、その人の一番のスーツが見つかるっていうことですもんね、うんうん、何でもいいよっていうんじゃなくて知識はなくてもいいけど疑問があったら来て聞いてねっていう、はいはいはい、うん、なんかもうファッションというものはもう例えば、自分のところの社内にかっこいい子がおったと、うん、あんなスーツ欲しいわってなった時に、うん、じゃあこうするにはどうしたらええのっていうことを聞いていただければ、じゃあうちらは答えられる。なるほどね。写真持ってきたりとか、はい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 、僕もよく写真を持ってきます、はい、でこれに、これが欲しい、この写真持ってきたんですよ。皆さん見えますかね、僕の友達のネイ君。これあのバロンドール授賞式の時のネイマールの衣装がかっこよすぎて、これ作りたいということで写真を持ってきたら出来上がったのがこちらでございます、はい、どうですかこれ。めっちゃかっこいいですね。黒に黒なんですよね、うん、いいですよね、はい、全部理由、はい、で2つ目、はオーダーするときに自分もスーツを着ていかなければいけないんですかと、うん、ここに来るのにスーツを着てきた方がいいと、それも気に入ったスーツなのか気に入ってないスーツなのか明確に分かって、こう次のスーツはこれよりもこうしてほしいっていう時は持ってこられた方がいいと思うんですよ。あ、なるほどね、うん、お客さんが襟幅が太い細いっていうイメージと我々が言う細いイメージっていうのは違うじゃないですか。あ、だから着てきてこれより細いのがいいんですけどとか、これをこうしたいんですけどっていうのが話があるんだったらもう着てきた方がいいしっていうことですね、うん、まあ、特に袖丈なんかよくあるんですけども、うん、長めっていうのは僕らが例えばこれが長めって言って、ここら辺がこの白いのが長め目やとするじゃないですか、うん、でお客さんの眺めはここぐらいやったって言ったらこんだけ分がくれるんだよ。そっかそっか、うん、そういうことですね、意見が合わないって、うん、そのすり合わせがすごく大事っていうことですね、うん、そうですそうです。そこら辺も含めて現物を持ってこられた方がより分かりやすくコミュニケーションっていうのは取れるようになると思います、はい、それに近い質問になるんですけど、気に入ったスーツを持ってきて、うん、同じようなスーツを作ってもらうことは可能かと。あ、それ多いですよね。やっぱ多いんですか。で 100% は無理でしょうね、うん、多分。そうですね、うん、そこが難しいのは生地とかっていうことですか。いや、特にパターンですよね。そうですね、パターン、うん、作り型紙、型紙、型紙、はい、例えば型紙、あの元ね、うん、製図する元がその各社によってやっぱり自分のところのデザイナーを持って引いてるので、はい、それを我々ところが真似するっていうのは難しいんですよね、言うたら。だからディティールとか例えば2つボタンやったら2つボタンにすることもできます、うん、ね、襟幅がピークやったらピークにすることはできます。ああ、だから売り2つは無理です。ああ、なるほど、ね、まあでもそれはまあ会社もそうだしアパレルもそうだしいろんな車もそうだしいろんな個性があってちょっとの差は全く同じものはないですもんね。そうです、そうです、ね、なるほどな。だからその 100% モノマネしようとすればそこのパターンをコンピューターに入れて設計せなあかんわけですよ。結構ね、そうそう、ね、だからシビアなところですね。そうですそうです。だから、うん、設計上で顔が違うし、うん、縫い方としてもその縫製工場の癖があるんで変わってくるということで、だから我々はその芸術服を着せてこっからこれ例えば襟はこうなりますよっていう説明を受けながらこれにこんだけ近づきますってことはさせてもらいますけど、だから何々風っていうのを言うわけですよね。はい、そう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 、そうですね、うん、その型は一つじゃないんですよ。 M2 プラントはすごい何十種類と型があるので、うん、その中から選んでいただくことができるんで、まあ、ある程度現物じゃなくても、うん、そうですね、その満足していただけると思います。いや、よっぽどぶっ飛んでない限りは、うん、その型もあるわけですよね。そういうことですね。
さあ次の質問です。その出来上がりなんですが、注文してからどれぐらいで仕上がるんですか。あ、それはもうだって、いやだって作ったら早欲しいですもん。欲しい、すぐ来たいですね。明日にでも来たいですから、うん、そりゃそうっす。どうですか、注文してからどれぐらい。およそ3週間。あ、そんなもんなんですね。めっちゃ早いじゃないですか。時期によって異なるはしますが、うんうん、はい、はい、それね、工場ってね、いっぱいの時はどうしてもやっぱりちょっと遅れてしまうの で、 そうなんですよ、ね、我々がもうそれを察知してお渡し日を設定しますので、そうです、そうです、実際はあの工場の中から言ったら1週間で上がるシステムなんですよ、うち。しっかりいくとね、はい、うん、ただそれが例えば1日、の、 その生産量によって、うん、それがずれていってるだけのことで、まあ、約2週間から3週間という形で取ってるんですよ。なるほど、うん、まあでもそれでも1ヶ月待ちは届くっていうなれば、はい、相当早いですよね。早いですね、はい、国内でやってますからね、はい、なのでその分余計融通も多少効くかもしれないですよね、はい、工場見に行きたいわ。行こうか、行きましょうよ。行きたいわ。行きましょう、行きましょう。工場見てほしい。美味しいもの食べてね。はい。そっちで。お酒飲んでね。はい。もうそれでもう工場に円卓かなんか用意して。あ、いいですね。中国に負けとったらあかんじゃないですか。こう円卓用意して。ダメパーティーとかしながらね。はい。キムチプラント工場見学ツアー行きましょう。行きましょう、行きましょう。みんなでね。はい。行きましょう。行きたいですね。はい。行きたいと思いますので、それも踏まえて、じゃあ今回この辺で。はい。どんなコーナーやね。じゃあ以上オーダースーツの何々でした。いや、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、皆さんこんにちは、 M2 プラントのあさみです。オーダースーツチャンネルではスーツに関する情報をお届けしております。チャンネル登録者数100人ごとにオーダースーツのプレゼントも視聴者の皆様に行っておりますので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。また面白いと思っていただいた方はぜひいいねもよろしくお願いいたします。チャンネル登録はどうでもいいボタンをクリックしてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。来んなよお前。